台風ディズニーしたら帰りにまさかの出来事が。台風直撃って分かってながらも友達がわざわざお家に遊びに来てくれてたんで、雨でもいいかってなって台風の日に行ってきたんやけど、アトラクションは空いてるしトイレはどこ行ってもほぼ貸し切りで、こんなに可愛いミニーちゃんにもファンサいただけてもう最高すぎます。レストランの待ち列もなくって、ベイマックス以外の外のショーは中止になってたけど、お盆やったのに台風でディズニーが空いててめっちゃ満喫できました。雨やしショーもないし早めに帰るかってなって帰ってたら、まさかのインタビュー答えることになって、この日の次の日にテレビ出てたみたいで、こんな台風にやられた私をフォロワーさんが気づいてくれて DM してくれた方もいて、本当ありがとうございます。以上、お盆の台風ディズニーはこんな感じでした。